地震があって、何分間後に、地方のほら、潮位の変化がないかどうか、消防署から来たのね、二人。ほんで、海を見たら、全然潮位の変化がなかったの。ほんで、その時、町の放送では、6メーターの津波が来るそうで、みんな、そんなに大きいの来るのかやって、いたんだけど、市立津波の時と違って、潮位の変化がほとんどなかった、最初。それから、何分経ったんだろうね。30分以上経ってから、急にほら、海が盛り上がってきた、波。ほんで最初は鈴がね、上がってきたの。ほんで、あれ、まだ上がるのかな、まだ上がるのかなって、これぐらいで終わるでねかって言ってたんだけど、どんどん増えてきて。そしてほら、こっちから、自宅はすぐそこなんだけど、こっちから見てさ、道路越え始まったのね。それから、その時は静かに越えていったんだけど、その後もほら、だんだん大きな波になって、ほんで道路越えて、こっちからはあんまり見えないのね、範囲。どういう状態だか。道路越えていく波は見えるんだけど、村全体の中は見えないの。とにかく逃げるのが精一杯だから、津波来た時は、地震があった時は、家族3人で、住宅で、我が身の下に入れて、ほんで、あら、すごい地震だなって、お父さん出てきたのに、川見だから、川の底がもう、噴水みたいになって、茶色い水が噴水になって、全部一面に出てきたの。あれ、これ、ただごとでないなって思ってるのに、あの橋が段差が出たのね。ほんで車が通ってやから、知らないでほら、車が通ってやったのに、段差が出たぞって合図はしたのね。うん。それからが、波来るまで本当に30分も40分もあったから、みんな油断したのね。で、私はほら家族3人だから、おばあさんが地震があっても逃げねえの。昨日ほら後片付けなんかやってさ、そんなもんだから、津波が来るから逃げろって言ったら、どこへ逃げんのや。いや、車その俺乗ってやど、ここまでは避難してたね。ほんでもみんな好奇心があって、津波に来たって言ったら、下がっていって見ようとするのね。だから、ああ、危ないから、やめろって、また、さらに奥まで、車を乗せて、ここまで来た。ほら最初は避難させたんだけど、車でここまで来たために、あ、どれぐらい行くかわからないからって、向こうの佐賀までまだ逃げたんだけど、
ほんで、ほら、何回目かの波が、すごい大きい波で、こっから見てもね、もう逃げるのが精一杯で。あの水門のどこなんか、みんな、ほら、車から、水から流れるって、ぶつかるやつが、見えるね。あまりにもほら、釣り津波とか、前の津波を見て、潮引けばあの南だったんだけど、潮があまり引かなかったから、んで、逃げるのが遅かったんだよ。その時は知ってたから油断したから。うん。消防署の方々もさ、潮のほれ、潮位の変化がなかったから、みんな油断したね、うん。来ないと思ったから、もう。ほんで、その人たちも、道路がもう寸断されたから、こっちへ二人がほらさ、3日ぐらい、帰れねえって言ったのね。うん、30分以上もあったね。そんなにあったら、うちの女房が、鈴川の町の薬王堂さんの買い物先行って、その時、地震にあって、それから渦まで、車で帰ってきて、それから、二人で宿、二階堂、いろんなものを持ち出して、それから2位で間に合った。うん、流される。すごいほら、あの揺れで、みんなほら寄ってさ、うん、そういう感じだったから、それがどうしたらいいかなって考えで、それから出雲だったら、大きい船持ってから、自分はね、大きさ必ず見えるのね、津波来る前に。だけど、おばあさんも行くから、多分大きさ出たから、避難する時は、おばあさんを俺、連れて逃げなきゃねえからって書いてた。うん。船は、3つあったんだけど、3つあったんだけど、全部ダメ。見つかりもしない。この下にセンターあったんだけど、